よそじを目前に控えて心が寂しい。そう思ってペットショップに行ったけど、行ってよかった。どんな名前がいいだろうか。我が名はピエル・カルロ、異界の都にして星の賢者。めっちゃ喋った。ああいいね、ピーちゃんで。不服なんだろうか、ちょっと顔が怖くなった気がする。よし、ならば契約は成立だ。ピーちゃん、なにこれ。貴様に我の力の一部をくれてやる。これ、やば。我がこの姿に生まれ変わるまで住んでいた世界、はい、ベイトリアムという町だ。なるほど、いわゆる異世界ってやつだ。では、行くぞ。あなた、どこの異能力者。君は優秀だね、佐々木君。これはすごいですよ。使い方いかんによっては我々の生活に大きな影響を与えかねない。ご無沙汰しております、星の賢者様。一生懸命頑張らせてもらいます。お嬢様、皆様にご挨拶を。ごきげんよう。わしらの組織に興味はないかい。じゃあね、おじさん、お帰りなさい。異世界でのスローライフもただいま、だんだんと始まってきたように感じる。なんて考えていたけど、佐々木とピーちゃん。